引っ張った。打球はレフトへ、スタンドまで届きました。郡司の先制ホームラン、きれいに捉えた打球、レフトスタンドまで行きました。郡司今シーズンの第7号ソロホームラン、1対0、ファイターズが1点先制です。いや、見事なバッティングでしたね。そうですね、木村投手、今日無駄なボールがなくてストライク先行でくるっていうところを、前の4人の打者ですよね、そういうところを見ながら、その辺はキャッチャーらしい